はい、こんにちは、こじるんです。今日もファイナルファンタジー10スエ版縛り続きをやっていきたいと思います。前回アイテムと装備を集めるだけ集めましたので、今回は、進んでいこうと思います。よし、じゃあ進んでいこう。この砂漠にサンドバルサムが3体だけいるんですけれども、後々ですね、万能薬が欲しくなった時に集められるように。あ、やばい。あー、ダメなんだよね。言うな。先手を取られてしまうと辛いですね。サンドバルサムなんですけれども、進むのに邪魔な1体だけ倒して、あとは、放置してそのままにしておきたいと思います。よし、もう投げるしかない。逃げられてしまいました。よし、これもリュックで。よし、で宝箱開けていこう。ハイポーション8個ありがとう。よー。でこの穴の中の何もないところの箱は金星の印。リュックの七葉の武器の強化アイテムですね。金星の印。で穴の開いてるところは、サンドバルサムが出てきてしまうので、そこは無視していきます。痛い。とりあえずスリープは効かないから、スモークボムで許してやんないから暗闇にしていく。とりあえずティーダが倒れていると毒が入れられないので、起こしてあげる。これだと毒を入れるタイミングがちょっと遅いかもしれない。とりあえず毒を入れる。入ったかな。 OKOK。 マジか。起こさないと危ない。ばっかに起きてもらって、盗んどこ。スモークボム4個チャージで毒で。あー、降りてこないね。これは間に合わないかな。下に降りてきちゃえば。あー、衝撃波が来ちゃいました。これだよね。下に降りてきちゃえば衝撃波してこないんですけれども、ちょっと毒のタイミングが一歩遅かったですね。言うな。しゃない。よし、やっとさっきのところまで戻ってきました。進んでいきましょう。これは危ないですよね。とりあえず盗んで、これ一発で倒しておきましょうかね。おそらく全滅する可能性が高いので、でやっつけておきましょう。 OK。 よし、砂漠を抜けましたね。こっちこっち。あー、リュック。アルベイドホーム、モンスターに襲われていますね。そこにユーナがいるってのか。
間が言ったらでしょ。ユーナはどこだ。契約誰、誰がこんなことしたの。どうせツサーマガエ襲ってきたのは誰。ガト、ケアック、ケアック、エボンとアルベドの戦争、ホフギャメネ。そうじゃねえ。グアドを目並みは召喚師が。グアドの狙いは掌握召喚師だ。てめえらリュックのたちか。ちょうどいい。手貸せ。ホームに入り込んだガード族を叩き出すぞ。誰。シド、アルベド族の親分で私の親父。行こう。うん、ユナ助けなくちゃ。ユナだけじゃないだろ。ここから先は戻ってこれない場所なので、取り残しのないようにしていきたいと思います。ここに、ハイポーション2個落ちています。ちょっと一番端っこの壁際にアルベルド号辞書が載っています。これですね。19巻を手に入れました。運は運ですね。ティーダはアルベド語電飛銀杯になった。現地人並みになったと読みます。ここはもうこれだけだったかな。セーブして、進んでいきましょう。よし、この戦闘は逃げられない戦闘ですね。これは一発でもう倒しておきましょう。石化手榴弾を投げれば OK。 ユーナのところへ早く。やりすぎだろこれ。痛いよ。よし、じゃあ進んでいきましょう。ローゼリュック、チビセンはリュック聞いてるか。お前たちも地下に逃げろ。ホームを爆破する。魔物ごとぶっと吹っ飛ばす。通訳とにかく地下に避難。ユーナはどこだ。多分召喚師の部屋、こっち。これも見えられない戦闘ですね。あー、リュックがやられてしまった。これはまずい。決まりで石化するしかないかな。クイックプレスで OK。 こっちこっち。でここまで降りてくると手前に戻れるようになるので、手前に部屋が一つあるんですね。ここをこの戦闘は逃げられます。
とりあえず逃げようやっぱりリュックがやられちゃうときついですね。一人逃げてあれば大丈夫なので、とりあえず倒しておこう。じゃあこっち入っていきたいと思います。ここで逃げられない戦闘が一回あります。こっちじゃない。あーもうリュック狙うのやめてもらいたいよし、戻ってきました結構大変ですね。先に動ければもう巻きはないんですけどね。せっか手榴弾を結構集めてありますので、ガンガン使っていこう。よし、どうか先に動けますように。これも石化しておきましょう。よし、OK。宝箱があるので宝箱を開けていきましょう。私は何でしょう、夢見る宝箱。これは選んだものが出てきます。ボム、エリクサー、ハイポーション、メガポーション、金の針、キマイラ、ポーション、万能薬、イービルアイ。モンスターを選ぶとモンスターが出てきちゃいますので、まあ、エリクサーにしておきます。隣の宝箱はパスワード、お宝パスワード入力、正しいアルベルゴを入力せよ。ごめんごめん、はじめまして、はじめまして、すまない。これは全部訳せてましたね。フレンズスフィアをいただきました、ありがとう。でこのベッドのところに、アルベルゴ辞書20巻があります。これ忘れがちなんですよね。戻ってこられないので、ガギグゲーゴ覚えました、取っておきます。よし、じゃあ進んでいきましょう。でこれ降りたところにちょっと見えづらいんですけれども、宝箱が1個あります。アルベド5、アルベド回復薬4つ手に入れました。やばいやばい、生き残るかな。あ、大丈夫だまずい。あ、アーロンが生きてくれた、よかった。もう一度決まりに石化してもらいましょう。よしよし、じゃあ進んでいきましょう。ここにも宝箱が1つあります。ここもアルベド回復薬6個、ありがとう。まあ、とりあえずセーブをしたいですね。リュックで倒そう。ここでセーブをして、進んでいこう。まずいかな。あこれは逃げようよかった、逃げられてOK。まあ、セーブしてありますからね。そしてここにもう一つアルベド5辞書があります。
21巻ですね。これで、ザ・ジーズ・ゼゾを覚えました。ダルベド五人称はこのホームの中は3冊だけなので、これで取り残しはありません。そっちじゃない。ここも逃げられない戦闘があります。リュックで倒していこう。本当は盗んだりもしたいんですけれども、全部集め終わったらちょっとここで戦おうと思うので、セーブしてから頑張ります。じゃあ宝箱を開けていきましょう。パスワードですね。1の位は2たす1で3ですね。10の位は 3×1 で、ここも3ですね。100の位は 7-1 で6ですね。1000の位は 4+1、 これ5ですね。5633で行くと思います。特殊スフィアを手に入れました。ありがとう。でこちらの宝箱、アルベドチェック。あなたはアルベドですか。これは灰を選ばないとダメですね。アルベドのリーダーの息子は兄貴、アルベドが住んでいる島はビーカネル島。アルベド語はアルベド語で言うと、ね、ワザスフィアをもらいました。ありがとう。よし、これで一応、このフロアにあるものは集めきりましたので、セーブしたいですね。セーブしたら、ブームの魂をたくさん集めて装備を作りたいと思います。大事なもの、アルベド五人称、1巻から21巻まで、全部投資で集まっています。 OK ですね。でちょっと、戦っていきたいと思います。ボムが出たので盗む、とにかく盗む、倒す、盗んで倒す、 OK。いくつか集まったので炎向こうを装備していきたいと思います。まあ、ここでも、役に立つんですけれども、このあといろいろとねあると便利なので、一応全員分の装備を作りたいと思います。まあ、ブームを狩るには炎向こうありがたいので、集まった分をどんどん装備していきたいと思います。でここのグワードガードも、ルールさえ出ていなければファイラしか使ってこないので、炎向こうはかなり有効ですね。決まりも作って OK。 はい、それではね、ずいぶん時間かかったんですけれども、全員分作り終わりましたので進んでいきましょう。もうね、何日かかかりましたね。ここはもうダメだな。そうだね、ダメだね。アルベド族にはふるさとがなかったんだ。昔住んでた島は死にやられちゃったからね。一族はバラバラになってあちこちで暮らしてた。でも親父が一族を呼び寄せたんだ。力を合わせて新しいふるさとを作ろうってね。うまくいってたんだよ、みんな頑張ったんだよ。なのにどうしてこんなになっちゃうかな。兄弟に暴れがって、ワードは何がしてんだ。アルベド嫌いだといえどもバッカは優しいのでね。まあここの辺りから心が
ちょっとね、雪解けになっていくのかなっていう感じですよね。アクアブレスはリュックだけ落ちましたね。じゃあ倒していこう。結果が効かなかった。ファイラは大丈夫。この人はファイラしかもうやってこないので余裕ですね。炎向こうを作ったのでだいぶ楽になりましたね。では続きを見ていきましょう。ねえリュック、召喚士の部屋って何？アルベドは召喚士を保護してるの。死なせたくないから。でさらったってわけか。うん、分かってもらえないかもしれないけど。理屈は分かるけど俺はいまいち分かんないんだよな。旅で死ぬかもしれないからって誘拐はやりすぎじゃないか。だって召喚士が旅をしないとシンは倒せないんだ。心配なのはわかるけど、ガードもついてるしさ。ガードがしっかり守っとけば召喚士は死なないってなあなあ。静かになった。決まりは行く。ティーダも悲しいですよね。ここまで来ても教えてもらえないのかって感じじゃないですかね。お願いユーナ、ここにいて。絶対何か隠してるっていうのは分かってるでしょうからね。宝箱を忘れずに開けていきましょう。レベル4のキースフィアが初めて手に入りました。でもう一つ、こっちはレベル2だったかな、キースフィアを手に入れました。じゃあ進んでいきますかね。ここは初見の時は大泣きしたんですよね。ユーナ、ドナとイサールがいますけれども、シーマワはジンにワイブンに従わないアルベド族を弾圧するっていう名目でここを攻めさせているんですけれども。だけど話は異界送りが済むまで待って。彼らは僕らを守って犠牲になった。せめて僕らの手で送らねば。申し訳が立たない。実際はユーナより先に他の召喚士がたどり着かないように召喚士を殺せという命令がシンバーから出ていたんですね。生贄って何？召喚士は生贄だってアルベドの人が言ってたんだ。召喚士は旅をやめなきゃいけないんだって。召喚士のことはガードに任せろよ。無理やり旅をやめさせるなんてさ。やめなきゃダメなんだよ。このまま旅を続けてザナルカンドに行ってシンをやっつけても、その時ユーナンは、ユーナン死んじゃうんだよ。君知ってるよね、召喚士は究極召喚を求めて旅してるって。ユーナンから聞いたよね。究極召喚ならシンに勝てるよ。だけどあれ使ったら召喚士は死んじゃうんだよ。シンを倒しても一緒にユーナンも死んじゃうんだよ。
知らなかったの。俺だけか。知らなかったの。俺だけかよ。俺だけか。なんで隠してたんだよ。隠してたんじゃねえ。言葉にするのが怖くて。みんな言葉にできなかったんでしょうね。承知の上で召喚士の道を選んだんだ。真と戦って死ぬ道をよ。そんなの絶対おかしいよ。みんなの幸せのためだからって、召喚士だけが犠牲になるなんて。あなただって真の恐怖は知ってるでしょ。真のいない世界、それこそが全てのエボンの民の夢だ。たとえそれが僕の命と引き換えでも迷いはしないさ。この二人も覚悟はあったんですね。ここは何度見ても悲しいですよね。俺ユーナに言っちゃったぞ。早くザナルカンドに行こうって。シンを倒そう。倒した後のこともいっぱいいっぱい、あいつの気持ちも何にも知らないでさ。なのにユーナ、あいつ迫真の演技なんですよね。見て見て。あ、そんだけ吹ければ上出来だな。元気ないね。かもな。叫ぶ？そういうのとはちょっと違うかな。あのさ、自分で言うのも変だけど、召喚士とガードっていうのはスピラの希望の光なんだよね。いろんな人が私たちに注目してる。だから落ち込んでるところとか元気ないところとか見せたくないんだ。気がする。はい、じゃあ笑顔の練習。この時はティーダが衝撃的な事実を知った後だから、ティーダの方がしんどいかと思いつつ、ユーナもね、こんな状態で励ましてたんですね。このティーダ役の森田さんは、この場面をユーナが死ぬっていうのはギリギリまで聞かされてなかったらしいので、本当に迫真の演技ですよね。ユーナに謝らなくちゃ。
助けるんだ。はい、今日はこの辺りで終わりたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録、高評価お願いいたします。ではまた、バイバイ。